それが戻りたかった眠れないくらい情熱の日はいつしかいつの日にか鼻から気づいている炎はいつか消えるで何もいらないはずだったなのにまだ I'm so still here妖刀の巻。あの、もし…無駄無駄。何を言っても聞こえやしないって。ここが聞こえねえんだから。ああして突っ立ったまま、もう半時ほども動かねえ。すっかり濡れネズミになっちまった。風邪ひいても知らねえかんな。雨を聞いてるんじゃないかしら。え？だから耳はそう感じただけ。あんた、いいとこの生まれだろ。ん？そのお上品な物言いに顔つき、そこらの田舎娘とは思えねえ。どうよ、当たりだろ。さあ、昔はどうあれ今はしがない行商人よ。へえ、まあいいや。ところでさ、さっきは何を熱心に拝んでたんだよ。商売繁盛？兄上が早くお戻りになるように祈っていたの。へえ、どこ行ったんだよ。戦よ。もう5年になるかしら。5年ってそんなに戻ってこないってことはとっくに。仕業か。貴様、なんだってこんなことしやがったんだよ。この刀が血を欲したのだ。故に切ったまで。刀が欲しがるだ？バカ言うんじゃねえよ。ただの刀ではない。人の血を吸い生きる妖刀よ。ひとたび握れば我が身を使い、誰とも構わず切り捨てるのだ。全部その刀のせいだってのか。なら、そいつはなんだ。そのにやけた面は。く
俺と同じだな。その刃に修羅を宿らせて掘れ。だが少し遠ざい。仕方ねえな。足、あったあった、さっきの刀も一緒じゃねえか。気色悪いな。ダメだ、捨てちまおう。様に祈っていたの。兄上が無事に戻られますようにって。だからこうして兄上、何かを探しを。いや構わん、いずれ戻ってくる。貴様戻れ、戻れってんだよ。いい加減、オイラから離れやがれ。この青かったな。坊主、こったらどこで何捨てた。今すぐ山さ降りろ。この辺りにはとんでもねえやつが。すまぬな、お寿司。戦は武士の務めだ。分かってくれ。父上も母上もきっと見守っていてくださるはずだ。すぐ戻ってくる。兄上。兄上、さっき通りで売っているのを見かけたの。栗ご飯、昔から好きだったでしょ。覚えてる？小さい頃は一度泣き出すと止まらなかったでしょ。私
母上があやしてくれてもえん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 って、その度に兄上こうして私に鶴を折ってくれたわね。そうすると途端に私も泣き止んで、ずっとこうして鶴を眺めてた。ここにいるぞ。来たぞー、筋切りだー。やっきまる。兄上、帰りましょう。私と一緒に。何か言って。お願いだから。一体何があったの。こんな風に。切れ、切るのだ。今すぐそやつを切れ、田之助。そこな白大夫はまっことよき櫓を作りよった。いかな大軍とて一丁にはあれを落とせまい。だがそやつが敵に下れば立ちどころに弱みは知る。一夜で砂の城と化そう。そうなる前に切るのだ。何卒お考え直しを。貴様、できぬというのか。ならばこいつで腹を切れ。蔵に眠っていた古刀よ。錆びた生蔵だが貴様には似合いかと思うてな。さあそやつを殺せ。殺すのだ。その刀、血を吸うほどに切れ味を増そうだ。真偽は知らぬが血にはこと書かぬな。ニヒ、それがお前の仲間。殿、血が欲しいとニヒルが申しております。お前もっと血が吸いたいか。安心しろ、俺が吸わせてやる。いくらでも。行かないで。兄上。お寿司。バカ、やめ。オイラだって分かんないのかよ。くそ。
話せお寿司。お願い兄上、行かないで、お願い。話せ兄上。邪魔をするな。何もかも変わってしまったわ。家も土地も私一人では守りきれず、とうの昔に。でも兄上がいてくれるなら、あの頃のようにまた、お願い、一緒にいて、昔の兄上でなくても、私は。ニヒルが俺を呼んでいる。アニエル、ありがとな、百鬼丸。うん、兄貴。この刀は俺のものだ。俺だけの刀。なぜ切らなかった？それでは俺は切れんぞ。ニヒルを手にしたこの俺は。兄貴、
手を尽くしてみましたが、三番の行方は用として知れず、赤子につきましては今だ。吹き溜まって影になる僕らの足音は無情を饒舌に諭す。君の瞳の深さを覗き見てうろたえる。望みなどあったでしょうか。この行く先にはおどけて笑うのはこの道な暗いから。明かりを灯すのに僕がいるでしょう。さよならが離れたもんさ、でも手振ったら泣いちゃった。僕らの真っ赤な悲しみが暮れる暮れる、そして夜が来る。当たり前しまう。未来未来君のせいなんだ。